もしもし、今野です。明日なんだけど、空いてないかなと思って。そうか、よかった。大学でボランティアサークルに入ってるって話したかな。明日、その活動があるんだけど。まあ、そんなところ。動きやすい格好で来てもらえるかな。うん。それじゃあ、待ち合わせは。ナナコさん。お待たせ。それじゃあ、行こう。みんな、メリークリスマス。来た、サンタだ。メリークリスマス。ああ、ほら、起きちゃダメだよ。ちゃんと順番に回るから。うわー、やったー。こっちも早く。慌てない、慌てない。はい、プレゼント。どういたしまして。ほら、順番順番。サンタのお姉さんもありがとう。ねえ、サンタのお姉さんってサンタさんの恋人なの？え？うわあ、サンタのカップルだ。カップル、カップル。困ったな。ああ、ほら、ベッドから出ちゃダメだって。いい子にしてないと、プレゼントが消えちゃうぞ。やれやれ、入院中だっていうのに、子供はパワフルだな。うん、少しはクリスマス気分を味わってもらえたんじゃないかな。君もお疲れ様。せっかくのクリスマスイブなのに一日中病院でごめん。そうか、それならよかった。今日はボランティアサークルのメンバーがあちこちの施設を回ってるんだ。羽ばたき市内の他の病院、老人ホーム、学童保育所、その他いろいろ。そうでもないよ。みんなきっと楽しんでる。さっき君が言ったのと同じ理由で。うん。それに、僕にはもう一つ特別な理由があるから。君が隣にいる。それだけで十分だ。僕には贅沢なくらいだよ。今日は本当にありがとう。君のおかげで最高のクリスマスイブになった。ナナコさん、メリークリスマス。